あったかい。ねえ君、笑ってるの？不思議だね。雪なのにすごく優しい。また会いに来るから。不思議な子だね。これをくれるの？ありがとう。大切にする。また来る。まだあの光が見える。不思議と胸が温かいな。さあ行こう。この村にきっと届けられる。村の入り口まで来たね。よいしょ。一緒に回そうか。見て、光が。みんなの心にも届くといいな。